ベトナム今展開しているのもですね、基本的にはその地産地消の考え方をベースに生かせればなと、人も含めはそちらで取っていくっていうのも現地の取り込みをしていきたいなと。ユーザーもいろんなものが遊べるからどんどん集めて、いわゆる新しいユーザーもできるんですから、ここを維持できる部分においての価値っていったことも企業さんにとっては感じてもらっている一つなのかな。我々のこのデジタルリアル両方合わせてできるということを鑑みればですね、そこを武器にしていきたいなと。ピーマンをペロッと食べやがったというような、なんかそういった流れもあったりするっていうのはファンベースを作っていく部分ではあるので、あまりマーケティングに特化しすぎないような運営をしているっていうのも事実あるかなと。はい、では事前質問から入らせていただきます。まず、事業の競合について、競合はありますでしょうかと。また、他の教育玩具とか教材などって競合などは意識されていますかということ。そうですね、僕らがこう事業を始めた時はですね、タカラトミーさんがですね、ファミリーアップスっていうのを、まさに同じようなモデルで、やっておりまして、で今現状においてはですね、会員数ともに、あとクライアントの参加数、そういった部分においてはかなり引き離している状況にはなっておりますので、本当こうどんずばの競合というのはないような状況ですと。で我々も意識してたのは、キッザニアさんがデジタル出したらどうなるだろうみたいなところもあったんですが、キッザニアさんもデジタル版出されましたといったところですが、なかなかおそらくダウンロードも含めのところでいうとちょっと苦戦されているのかなといったような状況ではありますので、我々としてはもう日々、進化しながらといったところでいうと、ここの優位性をちゃんと生かせるように先々にサービス展開していければなと思っております。はい、ちなみにそのキッザニアがうまくいってないなんでかなっていうその理由については御社では分析されてますか。そうですね、僕らも、正直一回キッザニアさんデジタル版作りませんかと何回かお話しさせてもらって動く想定もあったんですが、キッザニアって皆さんご存知かどうか、メキシコが本社になりまして、非常にそのデジタルを展開していくことに対してはあまりポジティブではない動きがあります。でそういった制限された中でできることも限られた中で多分開発は苦労されたんじゃないかなと思います。なのでそこが非常にユーザーさん、小さいお子さんが遊ぶ部分もありますので、非常にそこに関してはちょっと難しい取り組みになっているなっていうのは感じているところですかね。はい、はい、ありがとうございます。次です。出店企業数が増えすぎると選ばれにくくなるのではないかと。何社くらいまで出店可能と考えていますかと。そうですね、基本的な考えとしてはこのプレイ回数が伸び続ければ基本は制限があるわけではないと思っております。でいわゆるその選ばれにくくなるというところでいうと、通常これ見てると画面はそのままに見えますが、これ毎日もそうですし、新規ユーザーとかいろいろユーザー分けをした中で中身を出し分けております。なので基本的にはもらってる金額は一緒の部分もあるので、基本的にはみんなで分配しながら同じような部分が出るようにというような運用をしております。その中でもやっぱりどうしても人気の部分ありますが、皆さんが思っているのと3倍以上違うとかそんなようなことはないといったような状況ですかね。はい、なので基本的には毎回来ると違うものが並んでもそうだし、同じものを探していただければ自分がやったやつというのは相当できることもできますので、そういった中でユーザーとしてはそうですね、毎回新しいものを遊んでもらう部分っていうのが結構ユーザーさんが小さい子の分飽きさせないような仕組みになっているというような感じです。はい、はい、ありがとうございます。ちょっと今お話もありましたけども、他社が進出してくるリスクどう考えてますかと。大企業、スタートアップそれぞれ可能性があると思われますがと。そうですね、これも同じモデルだとすると、なかなかすぐに追いつかれない状況もあるかなとは思うんですが、やっぱり資本の力でユーザーにも無料で、最初は企業もとりあえず数揃えるよりも無料で参加させてしてもらって、一気にユーザー数を集めに行こうというようなことは考えられるかなというので、僕らも注視はしておりますが、やっぱり子供さんに遊んでもらいつつ、親御さんの携帯で遊んでもらっているのが今の現状です。なので非常に通常の獲得路線でやろうとしてもですね、なかなかそんなにルートが少ないというのも実情ありまして、なかなかそこを集めるにも時間は
そういう意にお金を積んで、CM バンバン売ったから伸びるかというと、そういうわけでもないのかなというところはあるかなと思います。はい。なので、なかなかそこは賛成する側もハードルはあるのではないかなと思いつつも、やっぱり常時ランキングもそうですし、新着情報も含め、我々はチェックしているといったところですね。はい。はい、ありがとうございます。はい、リアルイベントの実行可能回数について、年間どの程度まで想定されていますかと。はい、はい。そうですね、今のような同様な形でいけば、いわゆる施設側のちょっとの競争もあったりですね、いわゆる施設側も有吉さんでやるんだったら、ちょっとうちはとかもそうですし、有吉さんより先やってくれんならうちやるしとかもそうなんですけども、僕らが想定している以上にそういうのを意識されているなというのがあります。なので、やりすぎると当然やっぱりイベントの価値っていうのも薄くなったりするので、そこは見極めないといけないなというところではございますが、まだまだ今の数に関しては伸ばせる余地はあるなと思っております。でもいわゆるこれをしたらいきなり150箇所やっていくよってなってきたときに、次の年、いやもう去年やったからいいよもそうだし、ある程度は何でしょうね、新鮮さを出していきたいというのは施設側の要望かなとは思っております。ですが先ほど関西万博のところも言いましたけども、地域ごとでやっぱり大型イベントの主催とかですね、僕らから大きいイベントですね、分かんないですけどメッセとかを借り切ってごっこランドフェスみたいな形でやらせてもらったりですね、あとは、いわゆる県ごとをですね、地元の企業さんと絡めて地域イベント化して、それ自体をエキスポとして展開していくような形とか、なので、形を変えていろんな展開をすればですね、まだまだ売上規模もそうですし、いわゆるキッザニアさんに行こうとしてもですね、やっぱり地域限られている部分はあると思うので、それがいろんな全国各地で、参加できるような環境を作っていくっていうのは、我々のデジタル、リアル両方合わせてできるということを鑑みればですね、そこを武器にしていきたいなというふうには思っております。はい。はい、ありがとうございます。次です。アプリの開発は内製でしょうかと、また比較的開発は容易に思えますと、開発に6ヶ月かかるのは長いように感じますが、いかがでしょうかと。非常に詳しい方ですかね。はい。そうですね。いわゆる6ヶ月かけるって言ったところで言うと、通常の、こういう子供ゲーム、今リアルに出している僕らのゲームを、いわゆる開発して出すだけでを考えれば、正直3ヶ月ぐらい頑張れば出せるといったような部分もあります。ですが、僕らかけてるのがですね、やっぱり一回作ったものであっても、途中もそうなんですけど、子供テストっていうのをもう必ずするようにしてます。で、これはやっぱ3歳からとか、ぐらいの子が使うので、この辺いけるだろうと思ってもやっぱできないこともあり、で、子供らこれ喜ぶだろう思ってたらそうでもないこともあり、なので結構そこでの仕様もガラッと変えて作り変えることも含めやっているといったところがポイントになります。なので、結果的に簡単に見えるゲームもですね、やっぱ僕らとして最後見てるのは子供が結果出た時に親に喜んで店に行くかとか、これできたよできたよみたいな、やっぱそういう子供の満足感を生まれないとやっぱ次もう一回やりたいにならなかったりする部分とかっていうのは、僕らのノウハウは貯めてはいってますが、やっぱ作るゲームがほんま業種も何もかも変わればですね、全くもって違うゲームを作ってるので、その辺は毎回毎回やってるっていうところが、一つ、この6ヶ月、なので早い場合もありますが、大体それがかけてるっていうのは、そこ自体もしっかり検証しながらやってるというところをご理解いただければなと思います。はい。はい、ありがとうございます。次です。アプリ、リアルイベント、それぞれ拡大する上で、ボトルネックになるものは何でしょうかと。そうですね。これはちょっとさっきのプレイ回数の話にもなりますが、やっぱり使い続けてくれるこのユーザーがしっかり使ってもらえるか、あといわゆるさっきのイベントに関しても集客できるかといったところがベースになると思います。で、やっぱりごっこランドのイベントを一つとってもですね、通常ワークショップだとやっぱり1日100回してみたいなところがあるんですが、我々のところやっぱり250から300回していってると。で、これ2日間やってももう結構埋まるっていうところで言うと、純粋にアプリから集客かけてるのもありますが、やっぱりイベント会場でごっこランド、イラストをですね、見たとき、ごっこランドだ、やってみたいみたいなところが、非常に参加率として高いところにあります。なので、
っぱそこの、やっぱ800万ダウンロード、やっぱ行って、ある程度そういった小さい子を含めファミリーに認知いただいているというのは一つ強みかなと、やっぱり思います。なので、そこをしっかりキープできればですね、やっぱそこが下がってくる、なかなかしんどくなってくるとなったら、やっぱ我々の授業しんどくなるので、定期的にやっぱそこを含め、僕らのサービスを拡大していくっていうことは重要な要素かなと思います。はい。ボトルネックというと、例えばリソースの問題、人であったり、例えば人であれば、そういう、イベントプランナー的な方みたいな、そういうスキルのある方だったり、そういったものは必要ではないですか？一応今のメンバーもいますし、そこに関しての強化はありますが、そしたらこれが3倍、4倍必要かというよりは、どっちか回す方が重要でして、いわゆる各地にアルバイトを手配し、で我々のやっぱ思惑通り、やっぱり子どもたちをなびいてもらわないといけない部分もあるんですが、そこはパートナー会社でがっつり組んでやっているところがありますので、そこが逆に言うとまだまだ余裕があるので、いわゆる全国価値、さっき言ったように、施設側の OK と、クライアントを集めるところ、僕らがちゃんとそこを追いついていけばですね、いろいろ開催地を増やしていくってことに関しては可能かなとは思ってます。はい。もう一旦会場に行きたいと思います。御社のその売上の見方をちょっと資料で見たいんですけど、はいはい、それって、顧客単価っていうのははい、会社さんごとにお金が変わってくるのか、それともカタログ品というかパッケージとしてある程度一定の顧客単価なのかをまず教えてください。はい、基本はゴッコランド参画いただくところは基本定額というような形になっておりますが、我々も結構10年前ぐらいからこのサービススタートしております。で、純粋に単価を上げていただいている部分もありますし、ある程度プレイ回数制限しながらも昔の値段のままでやっていただいている企業さんというのもあったりしますが、基本的には最近のその定価に合わせて、運営させてもらっているといったところと、この単価っていうのがさっき言ったエキスポがですね、この年間で開催されるときにそれにプラスオンのお金をいただいてますので、そういったところで各企業年間にもらう額っていうのは若干ばらつきが出ますといったところでございます。分かりました。ありがとうございます。はい、あとそのパビリオンっていうか出店の数が97っていうのは、それはイコール契約している企業数とニアリーイコールっていいますか？そうですね。何社かがサントリーさんとかはですね、2パビリオン出してくれるっていうのと、今3パビリオン目を用意しているとかっていうのがあるので、一つの会社で3つ出てますが、これはそれぞれ別契約といいますか、それぞれの価格でもらっているという形になりますので、その社数でいうと若干のズレはあるかなと思うんですが、97パビリオン出ているというようなイメージでいただければなと思います。わかりました。その資料からだとその計画の売上が11億くらいあって、はい、そのパビリオン数のそのニアリーイコールの97で割って顧客数の単価を出すってことはちょっと難しいってことですね。お客さんごとにちょっと値段がそうですね。一応そういう形。はい。ありがとうございます。わかりました。本日はありがとうございます。いえ、とんでもないです。成長の方向性とスピード感について教えてください。はい、方向性としては国内を頑張る、まだ伸ばせるから伸ばすのか、それとも海外の方に頑張っていくのかっていうことと、あとはスピード感のところについてだと、ちょっと御社の場合は売上利益ともやや小さい上場であって、しかもちょっとグロースを選びましたよね。はい、となるとグロースまだ確定はしてないと思うんですけど、時価総額100億円みたいなところは、決められるか決められないかは別にして必ず今後求められてくると思うんですよね。その中で今の売上の成長性だとどうなのかなっていうのがあって、そこら辺をパッと、中継みたいなの出されてないと思うんで、どう考えてるのかについてざっくり聞かせていただければと。そうですね。上場のね、維持基準も含めあるとは思いますが、我々としても今この現状のままで、いいとは思ってないというか、なので、いわゆる広げ方でいうと、ゴッコランドの成長というのはある程度ユーザーも伸ばしながら企業さんもっていうところなので、ある意味一歩一歩といったところになりますと。でそこをまくっていく考え方でいうと、やっぱアジアのやっぱ爆発力っていうのはどこからやっぱこの5年の間で出していきたいなとは思ってますが、やっぱり僕らとしてさっきのビジョンにありましたが、
いわゆる子どもを夢中してこう応援するっていった部分においては、正直なところ、今、3歳から大体小学校低学年ぐらいまでの展開モデルになってますが、ちょっとゲームという形じゃないとは思うんですが、この年齢層上のところにですね、やっぱりこの企業を絡めた学びみたいなところをですね、展開していく準備っていうのを今進めております。で、そういった面で言うと、企業さんも我々と組むことで、やっぱり小さい年齢のファミリー層に対する部分もありつつも、その上のレイヤーで言うと、採用基準も含め、予算も含め動いていく部分っていうのは、少なからずあると思っています。で、そういったところの拡大も含め、やっぱその時価総額100億を超えられるような成長っていったところは、やっぱこの3年、4年のところでしっかり積み重ねたいなというふうには思っております。わかりました。で、企業を巻き込んだっていう話がちょこっとあったと思うんですけど、パッと浮かぶのってやっぱマクドナルドのファミリーセットみたいなところに御社のアプリみたいなのを入れていって、そこで相乗効果みたいなのっていうのがあるのかなという、いわゆる企業でお子様を呼び込むような外食産業あると思うんですよね。そこでなんかそういう提供するみたいな、そういう考え方はないんですかね。ですね、僕らサービスデザインっていう、部署もありまして、まさに、今期はちょっと今期で終わってしまったんですけども、トヨタさんの取り組みの中で、やっぱり社内のなんでしょう、子供を踏まえたファミリーの空間をもっとエンタメ化したいみたいな部分で、一緒にアプリを開発させてもらったりとかですね、いわゆるそういった形での企業さんの要望っていうのはあるのは、ちょっとずつこうやっていくつつ、我々のこのビジョンとしてやっぱ中高生のところでどうやっていくかっていうのはかなり可能性も含め、今探究学習もそうなんですけども、大きく受験も変わる中で、企業とかリアルな社会の課題とか、そういった部分に対して探究的な学びをやっていく。で、そこに企業さんとの連携含めっていうのは、まさにこのごっこランドで、今付き合いのある企業さんも含め、興味持ってられるところも多いので、やっぱそういった展開をしていくところが、どっちかという長い付き合いになっていく、いい流れになるかな。で、その中で、皆さんが、先ほどおっしゃっていただいたような取り組みというのは、やっぱちょこちょこ出てくる部分、そういった部分は、やっぱサービスデザインとして巻き込んでいければいいかなというふうには思っております。やっぱり地方自治体とか企業を巻き込んだ方が長く設けられるとは思うんで、そこら辺強化した方がいいのかなと思いました。ありがとうございます。あと海外なんですけれども、海外に進出するとなると多分道徳観的な問題とか社会性の違いっていうのは必ず出てくると思うんですよね。そこを埋めるためにもやっぱ結構現地の人を雇わないといけないのかなというところで、それはそれでコストだよねっていうのはちょっと浮かんだんですけど、そこら辺の海外に対しての考え方について教えてください。そうですね。基本的にはやっぱこの地産地消じゃないですけども、やっぱベトナム今展開しているのもですね、ベトナムの現地パートナーと一緒に動いてやっております。なので本当服の色とってもこだわるところで言うと変えていってますし、喋り方もいわゆるホーチミンとハノイのこのなんでしょうね、違いがあって、でそこもある程度テレビで使われている発音のものを、そこで使うもそうなんですけど、やっぱそういったところはやっぱ現地の方じゃないとわからない部分だし、作りとデザインのところも現地の方と一緒にやってますので、やっぱり今後インドネシア、タイにおいても出てくるかなと思うのと、ある程度そういったものをベトナム中心に展開していく形もあるかなとか、そういった部分は今現地の調査もしながらではありますが、基本的にはその地産地消の考え方をベースに生かせればなと。なので人も含めはそちらで取っていくっていうのも、やっぱりゼロから僕らがやるというよりは、現地パートナーの方との話し合いをしっかりしながら、やっぱそこが現地のことをよく分かってられるところを組んでる良さだなと思っているので、そこはおっしゃる通り、現地の取り込みをしていきたいなと思っております。わかりました。ありがとうございます。ありがとうございます。3点ほど聞かせてください。はい。御社の遠隔を拝見すると、かなり苦労されて事業を進めてらっしゃったかなと思っておりまして、で特にこういうグロース企業の場合は多分社長のですね人間力というかそこら辺のところをですねぜひちょっとなんですかいろいろ理解を深めたいなと思っておりまして、そこの現在に至るまでの中で一番厳しかった状況とか、それに対してどのような対処を取られて今ここまでユーザー数拡大されたかみたいなところをもしちょっといくつかエピソードあれば教えていただければと思います。はい、ありがとうございます。あまりこういうのも語る時が
ないじゃないんですが、まあ、そもそもですね、このゴッコランドアプリを出させてもらったこのアイフリークモバイルという会社なんですが、ここはデコメールってデコメですね、昔ガラケーの中で使われた絵文字とか、そういったものを開発しているところで上場した会社になります。で、いわゆる僕ら、これ以外のところで子供事業をやりたいっていうところで僕入らせてもらって立ち上げた部分ではありますが、やっぱり皆さんご存知のように、もうこの辺はもうスマホの波がもう来てるところで、やっぱりデコメールも通常に使われなく、いわゆるドコモの会員制サービス、i モードであったりとか、そういった月額課金のものはもう軒並みやっぱ下がっていってた。で、僕らもサービスを出して、まあ、ユーザーさんの受けはありがたく本当に良くてですね、一気にダウンロード数伸びたりとか、絵本アプリとかもその時はやってまして、まあ、正直収益化もできた、利益も出せたっていうところではあって、なんですが、やっぱり本体がしんどくなってきて、もうこの新規もうやめざるを得ないっていう話になった時に、やっぱりやめたくないなという部分も込みで、まあ、とはいえこの社内にいる限りなかなかしんどいし、で、僕自身の個人資金だけではどうしても多分ちょっと無理だなっていうのもあったので、まあ、こういう事業に興味持ってもらえるところっていうのをもう本当夜な夜な探したというところがございます。で、その時の出会いでクックパッドの当時の社長である秋田さんと出会うきっかけがありまして、で、クックパッドもその時はレシピサイトも上場もされて大きかった部分でありますが、やっぱりレシピだけだと今後は苦戦するから、その周りをどう育てていくかという、いわゆるそういった部分での子育て支援みたいなところで一緒にやらないかというお声掛けもいただきつつ、事業譲渡という最終形でクックパッドに行きましたといったところです。そしたらですね、クックパッドもどっか皆さんご存知かもしれませんが、お家騒動がございまして、創業者と秋田さんのいろいろございまして、そして僕らも入って1年半ぐらいですかね、レシピがやらないということになり、どうしようというところで、まあ、沖田さんとも、まあ、その時話して、もう、出るなら支援するし、自分らで決めなさいって言ったところで MBO をして出ましたといったところです。ですが、やっぱこういった子育てサービス含めやり始めて、ゴッコランドもちょうどこれぐらいに立ち上げて、やっぱクックパッドからの動線もいただいてて、非常にそこは好転してた部分はありましたが、そこもまた一気になくなり、なので、まあ、いきなりここでゴッコランドもまだその時はですね、本当300万ダウンロードも全然いってない時なので、どうしようかっていったところで、ほんまいろんなことを逆に言うと、やりすぎて、まあ、まさになんでしょうね、チームラボさんがやってるような、ああいうデジタルとメールセンサー使って、で、子供らが楽しめるみたいなのもやって、いわゆる1回の開発する部分としては、それで6000万、8000万とか1億とか出るんですが、まあ、1回は取れて、でも次狙ってもなかなかそこが続かないような状況があって、これではやっぱり僕らのサービスこのまま安定的にやっていけるのかっていうのもありつつ、まあ、この300万超えたぐらいですから、2017年、18年の時に、やっぱ改めて自分らのこの看板になる商品をベース持たないと、まあ、このままやっても自宅でどうのこうのやってても、やっぱ成長はないぞというところで、まあ、この頃ゴッコランドまだ多分5社、6社ぐらいだったと思うんですが、もう改めてここに絞ろうっていうところでもう他のことは全部やめて、で、ゴッコランドの売り方ももともとは、初期費用をいただいて開発してってなってくると、やっぱり1000万超えるような案件になってくると、なかなかこれもすぐ決まらない部分を今の月額モデルにして、で、しかもこの開発費用はいただかないというか、まあ、いわゆる2年契約の中で我々が賄うっていうようなスタンスでやらせてもらったところ、まあ、企業さんもちょっとずつ増え、で、それがどんどん伸びていって、今現在90社になるといったところで言うと、非常にそこが、まあ、資金のショートも含めて考えると、きつかったけど、まあでも、今思うと、あの時に一つにまとまってですね、ここに絞り込んでやれたっていうところは、正しかったかなっていう部分も含め、ですかね。はい。そんな感じでございます。はい。すごくよく分かったというか、今まで分からなかった部分がはいよかったです。ありがとうございます。あとちょっと細かい事業の話のところで、はい以前上場の時か何かの保護者向けのまあサービスとか、はい今後新規事業として考えていらっしゃるという話もあったかと思うんですけども、それが先ほどのいろいろ中高向けというところにもつながってくるんだと思うんですが、御社のまあ3歳から低学年のユーザーのゲームを遊んだ履歴みたいなデータっていうのが、多分そこでかなり
希少価値を持っていくんじゃないかと思うんですが、そこら辺でどこまでのデータを、ストックしているのかというか、ある程度ユーザーに紐付けて情報を取っているのかっていうところがもし教えていただける範囲で教えていただけると助かります。そうですね、基本的に言うと、まだ会員化が完全にできているわけではない状況ですので、会員化した上でどういうデータが取れるかといったところで言うと、やっぱりお子さんがゲームを教えても最後までやりきれたかどうかっていう部分もそうですし、いわゆる最高点とか含めっていうのは履歴を必ず読み込めるようになっているので、いわゆるちょっと難しいゲームを含めどこまでトライアルしたかもそうだし、あと芸術点みたいなところで言うと、いろんな色の使い方がどうなっているかとか、いろんなゲームがあるので、そういった中で子供の特徴、好きなところ、可能性みたいな部分を、提示するとともに、やっぱそこに学びの要素というか、いろんな学びも増えてきてますので、基本的にはマッチングしていこうという考えも持っておるといったような状況ですね。なので、そこはちょっと AI もかましながらみたいな部分も含めて考えると、ちょっとまだ時間がかかりそうな部分ではあるので、実際もっと簡単な形で情報も含め集められないかみたいな部分は、習慣化のちょっとコンテンツをちょっと用意してたりとか、そこの試しは多分来年度以降のところで動くといったような状況でございます。なので、どっちかというとここ直近の大きい成長というよりは、そのさらに先の玉込めをするっていうところなので、ちょっと時間の長いプロジェクトになるかなとは思っております。はい。ありがとうございます。最後に1個だけよろしいですか。すいません。値上げ、はい、パートナーに対する値上げ、に対する、ちょっと今の感触というか、いくつか決算資料の中でも出てくるかと思うんですけれども、今年度も、もうすぐ終わる中で、今年度中なのか、それとも来年度に差し掛かるのかというところを教えていただければと思います。はい、今期ですね、もともとは今期を想定してた部分はありますと、っていうぐらい1月、2月、3月の伸びっていうのは非常に良かった部分です。で、先ほどちょっとご説明させてもらったんですが、やっぱ8月、本来で言うとかなりもっと伸ばせる状況にはありましたが、やっぱりこのプラットフォームもう13年動かしつつ、で、パビリオンも古いものもあれば新しいものもあり、いったところで言うと、ある程度そこをさっき言った運用の仕方でかなり賄ってきた部分もありましたが、やっぱある程度手をつけないと、ユーザーの流れが止まってしまうなっていうポイントが何個か発見され、やっぱここは、やっぱ次の成長を向けてもですね、ちょっと大きい手も入れつつ、変えた方がいいなっていう部分がありますので、そこ自体の取り組みをこの夏以降やっております。で、これもすぐっては、ちょっと半年ぐらいはかかるかなと思ってますが、そこ自体をしっかり作った上で、またこの成長路線に変えていくっていうことを考えると、やっぱ値上げベースで言うと、やっぱり来年以降、来年後半のところまでで、基本的にはその月がだいぶ2500万回以上、いくようなラインっていうところがしっかり見えてからというところではございますので、はい。ちょっと時期的には遅くなったというのは、そういった事情があるというところをご理解いただければなと思います。はい。ありがとうございました。説明ありがとうございます。ですね、一点気になったんですけど、これってゲームみたいなもんなんですかね。ゲームみたいなもんですね。それだとですね、ダウンロード数が伸びたとしても継続して使用飽きちゃって、やめられちゃう人って結構いると思うんですよね。それの継続率って分かるもんなんですかっていうのと、もう一点、継続して使ってもらうためにどんな工夫をしているのかっていう。はい。それで言うとですね、そうですね、継続するのはちょっと開示はしてないところでありますが、いわゆるこれって自分の携帯じゃないのがほとんどなんですね。いわゆるお父さんお母さんの携帯を使ってやってる部分ではあるので、正直したら一ユーザーに関しては夏休み時期しか帰ってきませんみたいな、正直いたりもしますが、年間の中で言うとそれぐらい帰ってくるっていう部分もあったりするので、より継続的にその遊んでもらう工夫で言うと、やっぱ数がいっぱいある中で言うと、やっぱりこれぐらいの年代の子っていうのは、スイッチとかで遊ぶゲームでいう、このゲームの深さを求めているというよりは、どっちかというと一回一回のやっぱこういう、なんていうんですかね、達成感とか。なので、僕らとしては、より、何でしょう、結果を得やすいゲームの中で褒めながら、で、リアルの場所に出て行ってもらうようなきっかけになるようなアプリを想定している中で言うと、ある程度数があるっていうこと自体は、この今まで他のゲームと比べても、ある程度こういうアクティブ層がいるっていうのは、
我々の方式かなと思っております。はい。わかりました。ありがとうございます。ありがとうございました。いえ、とんでもないです。キッズスターさんもゴッコランドも初めて知って、はい、ありがとうございます。ネットで面白い取り組みだなって今説明を見て思ったんですけど、配当間違ってなければヤフーファイナンスなんで配当情報っていうのを見たら配当金が0円ってなってたんですけど、まあ例えば子供がそのドンピシャリの年代であれば、株主優待とかあるでしょうけど、株主優待情報がちょっと見られなかったんですけど、私なんかだったらやっぱり配当金かなっていう感じなんですけども、配当金を今の1778円の前後の値段だと出すのが厳しいのか、できれば、購入するんだったら配当金が出ないと、売却益を狙うしかないんですけど、どういった、計画があるのかっていうのと、あとベトナムにフォーカスしているのはなぜなのか、ベトナムではちょっと今の説明だと分からなかったんですけど、ベトナムでもエキスポをしているのか、今後の予定なのかと、で多分ASEANアジアに出ていく予定のお話だったんですけど、ベトナムとインドネシアとかタイはまた違うので、ベトナムとタイは一緒に考えることができるかもしれないんですけど、ちょっとインドネシアは多分違うと思うんですけれども、大きい市場っていうと中国になると思うんですが、ちょっとどういうふうにお考えなのか知りたいんですけれども。そうですね。まず最初に配当のところだったりはしますが、これ自身は我々も経営課題というか、しっかりここ捉えていかないといけないという認識はありますと。ですが、先ほどご指摘もあったように、我々のこの規模においてで考えるよりは、やっぱりさらにそこを成長させた上でですね、皆さんの期待に応えられるような準備に今当てていくことが最善かなと思っているので、まずはそこに当てたいという考えでございます。で、あと2点目のそのベトナムどうかっていったところで言うと、アジアに出たい思いがずっと長年あった中で、いろいろと調査もしてきましたと。で、その中でやっぱりある程度教育的観点も含め熱心なところで、親日であるかとか、そういった部分も含め検討した中で言うと、ベトナムは非常に一家計あたりの支出の割合の中での子供にかける金額っていうのはほぼ日本と同等だったり、それ以上だったりするといった部分もありまして、イベントもやらせてもらって、気づいたんですけど、やっぱりもう家族総出で遊んでるもそうだし、何でしょう、イオンモールに週末朝から出かけて、基本的にはフードコートのような席をもう一つ取ってですね、そこにおじいちゃんもおばあちゃんも一緒にいて、で、みんなで遊んでるみたいなところもあって、で、子供は子供で遊ぶ場所がいっぱいあって、で、そこを見ながらっていうのを見ていると、非常にその家族の絆の考え方もそうだし、お子さんに対して、受験が激しいというわけではないですが、いい教育を与えたいという部分においては、いろんなそういった施設も含め、まさにキッザニアもできてたりとかっていうところもあるので、まず1個目試す部分として、大きさを狙うというよりは、確実にアジャストできそうなところといったところでベトナムを選びましたといったところです。その中で言うと、非常にダウンロード数含めゲームは日本以上に遊んでもらっているというのが今の数字ベースだと思います。1人当たりで考えるとですね。で、それは、YouTube とか見ても、世界5位の視聴回数だったり、いわゆるもう端末は結構子供も含め持ってるような状況になっているのが、ちょっと違うかなといったところですね。はい。で、先ほどイベント終わったっていう話で言うと、ベトナムはやっぱそういったように、特にホーチミンの方では暑いので、夕方そういったモールとか含め、本当さっき言った家族で出かける部分で言うと、非常にそのイベントがいろんなところで行われているっていう事情があるので、その中で我々が展開していく余地っていうのは、いわゆるそういった企業を絡めたようなものとか、そういった部分はあまりあるわけではないので、それを一回やってみて、まずできるかなっていうか、集客できるかなと思ったら、やっぱ想定以上に集まったので、ここ自体は可能性としてはすごく感じているというような状況です。ベトナムはかなり貧富の差が激しいですけども、だいぶ地方でも生活できる人が増えてるんですか？
それでいうと、またそこは大きい部分ありますが、まずは今、ホーチミン、ハノイ、その近辺のところでどれぐらいできるかっていったところが、あとダナンも、もう大きくなってきてるなっていう感じですかね。ちょっと大都市以外は生活できる人が少ないので、そこまで子供にお金をかける人がいるとはちょっと思えなかったので、だいぶ発展したんだなとは思うんですけど。そうですね。それでいうと、このコロナの時に、やっぱ銀行口座開発する含めも、基本的にスマホがないとっていった部分で、スマホがかなり、分布としてというか、いわゆるその皆さんが持っている所有率は高くなってますと。で、我々のアプリって有料でもないので、無料でやらせていただいている部分で考えると、その中での取り組みの中で言うと、今、教育ランキングでも1位になったりとか、なので、そういったプレイしてもらえる、利用の含めるところで言うと、非常にベトナムは好調に推移しているかなと思います。それは、大体いくらぐらいかけてくれるんですか、一人当たり。子供に対して。割合ですか。はい。ちょっと正確な数字がちょっと忘れましたけど、結構高い比率だったですね。それで言うと、なんでしょう、バイクとかも、平日になったらみんな家族っていうのも親戚もみんなでお金を出してみんなで買ってあげるとか、そういった部分で言うと小さいお子様が今塾もクモンとかもかなり進出している中で言うと、そういった塾みたいなところにもお金が出てるっていうのはちょっと別途資料があれば、あれなんですけど。そうですね。多分富裕層がかなりお金を出してるんだとは思うんですけど、人口に対して日本と同じ1億人近いので、その中の何割かは出せるとは思うんですけど、何人ぐらいの人がその御社に貢献してるっていうか、ゴッコランドを利用してる。ゴッコランドのユーザーで考えると、ユーザーさんは完全無料だし、イベントも無料なので、お金を取り入れてると、やっぱ企業さんになるので、今だと日系企業さんにも出店いただいてますし、現地のビングループって大きい財閥もございますので、基本的に収益はやっぱその企業とか、そういった側からいただく、ユーザーさんはなるべく無料で思いっきり遊んでもらう環境があれば、そこに出す価値があるっていう企業さんのニーズをかられれば、基本的にはビジネスが成り立つっていうのが今のゴッコランドの体系かなと思ってます。ありがとうございました。ちょっと一点2年間の月額使用料なんですけど、2年間はその開発費も含めて2年契約となんです。2年後に今度更新するときは、今度開発がない場合は下がるのか、あるいは定期的に回収しているので月料金は変わらない。このあたりの料金体系はどうなんですか？月額費用変わりません。でこれってやっぱり開発もそうではありますし、基本的にユーザーの獲得もそうですし、やっぱこういったジャンルに昔さっきマックさんも一緒に出られて、僕らがゲーム作ってゴッコランドにも出てました。でマックさんでも同じゲームができるアプリがあって、でそれ自体継続で両方あった状況なんですけども、やっぱ定常的にそこの集客をやってるとか、うちらの場合で言うとマックさんのゲーム以外もいっぱい増えてくると、ユーザーもいろんなものが遊べるからどんどん集めて、いわゆる新しいユーザーもできるんですから、やっぱマックさんはマックさんでそこだけにしたら子供のユーザーを集めるのがなかなか難しかったりする。なのでそういった面で言うと、ここを維持できる部分においての価値っていったことも企業さんにとっては感じてもらっている一つなのかなと思います。ということはある程度長く利用してもらうことを考えて開発等も暗分してやってるという感じなんですか？そうですね。だから2年間だけで切られるとちょっと収益的には厳しい。損するわけではないですが、やっぱこの施策ってやっぱプロモーションで使ってもらうというよりは、やっぱりある意味ベースのファンベースを作っていく部分だし、いつも子供お世話になってるから、ケーキからの不二家というよりは麹粉で買おうかとかもそうですけど、そういったような心理的な部分も含めファンを作っていくというのが一つ特徴的なサービスかなと思います。そういうですね、プロモーション的な感じである企業がある期間だけ上乗せしてやりたい、そんな需要はあんまりないんでしょうか？たまにさっきの Z とかも仮面ライダーのやつもそうなんですけども、時期的にどうしても必要なもので僕らと相性がいいものは僕らもコラボとしてやりますけども、パビリオンの展開としては基本的には長期の目線を持って長い付き合いの下で成果を出していくといったところをベースに考えております。3級までに営業利益ほぼ通期達成近いですが、4級はほとんど利益出ない想定なんでしょうか？そうですね。出す部分はあると思うんですが、さっき言ったような回収もしっかりと
ある程度こちらでまとめて出す部分もあったりするので、はい、その辺がちょっと最終のところは、はい、大体想定通りになるのかなというようなイメージでいます。はい、はい、ありがとうございます。海外展開によって来期はその分コストが結構乗るのでしょうかと、利益貢献はどのくらいの時期から想定しているのでしょうかと、先行しているベトナムはまだ赤字でしょうかということです。そうですね、現状においてはまだ赤字です。はい、なので基本的には3年後ベースぐらいのところで考えておりますが、やっぱりさっき言ったようにユーザー集めるところとかそういった部分、他の下地を揃える部分というのはあるので、コストとしては出てくる部分はあります。なのでそこはそうですね、今後の成長のために踏み込むかどうかは、ある程度日本の市場においてもどういう成果を出せるかとのバランスだとは思っているので、はい、そこは判断しますが、基本的には長期視点ではやっぱアジアを育てていくというところはしっかり守っていきたいなと思っております。はい、例えばそこでバランスとおっしゃったのは、例えば日本で設けている分の範囲内で投資をするとかなのか、それともあくまでもそのベトナムだけを見て5年後のために今1年は投資するっていう判断なのか、その辺は全体で見てるのか、その地点で見てるのかってどちらでしょう。そうですね、今までは基本的にはそこが必要だろうという前提のもと資金も使おうという部分ではありますが、やっぱりさっき言ったちょっと年齢を上げてのところの展開をも含めとか、そこのスピードがかなり上がりそうであれば、もしかして人のバランスを考える部分も出てきたりするというところでいうと、ある程度この今の日本の事業も動かす、あと今後収益を出しやすい部分も含めてエンジンかかる部分とかっていう部分に関しては、ある程度ちょっと経営判断が必要な部分は出てくるかなとは思います。はい、はい、ありがとうございます。次です。来期のゴッコランドエキスポの開催数のめどはありますかと。そうですね、ちょっとここはまだ開示できない部分ではありますが、ご期待いただければなというような成果は今年出せたかなと思います。はい、合わせてですが、ゴッコランドエキスポが今期30カ所開催とのことですが、今後の見通し、どういうペースで、具体的な数字ではなく、例えば、パーセンテージだったり、なんかこうイメージはどんな感じでしょうかと。そうです。先ほどちょっとご説明させてもらったこのモール展開のところは、ある程度まだまだ伸ばせる部分はありますが、ある一定のところで止まるかなと思ってます。なので、どっちかというとさっき言った大型イベントの僕らが出る場合もあるし、大型イベントを僕らが主催する場合、いわゆるそういった部分での、なんでしょうね、グロス部分っていうのは全然あるかなと思っているので、それの展開は来年以降のところで仕掛けていくつもりです。はい。はい、ありがとうございます。次です。その30カ所の開催に季節性はあるのでしょうかと。いつの季節が多い、少ないなど。そうですね、お子さんとお父さんお母さんが一緒の休みのタイミングっていうのは需要は高くなるっていう傾向値はありますね。なので今年もやっぱ夏開催が非常に多かったっていうのはそこかなと思います。8月は10カ所、はい、そうですね。30カ所って言ってる中で8月は10カ所とですね。はい。出ます。先ほどちょっと質問があった部分ですけども、海外展開ベトナム、インドネシア、タイと行っていく上で先行してかかる費用は具体的にどのようなものになりますでしょうかと。基本的にはアプリのローカライズ費用といった部分ではありますが、それはそこまで大きくなく展開できるかなと思います。で、そこでやっぱりユーザーを走らせるための広告も含めてどこまで回すか、そこ自体が一番かかってくる費用かなと思います、最初。はい。ちなみにユーザーを獲得する費用っていうのは日本とこういったベトナムとかと比べるとどういうふうに違うんでしょう。そうですね、純粋に10分の1ぐらいがこのアジアの方かなっていうか、もともとは想定としては日本と同じぐらいか、もしかしたら上がるかもと思ってたんですけども、非常にそのネットでの活用シーンでいうと、もしかしたらベトナムは多かったりするし、YouTube のさっきの視聴回数もそうなんですけど、いわゆる YouTube 経由の広告での獲得とかは非常に高かったりするっていうところでいうと、獲得単価はかなり抑えられる部分はあるか。これがしたら対インドネシアどうなるかっていうのは、これからにはなります。はい、はい、ありがとうございます。もう1点。20から 30% 成長は続けたいということを以前見ましたと。これは売上の話でしょうか、利益の話でしょうかという。基本的には直近に関してはその売上のベースを考えておりますと。はい。なので、あくまでやっぱり成長を含めて考えたときに、さっき言ったような、攻めの投資もありますし、
もしかしたらやっぱここを直していかないとっていうところで、守りの投資も出てくると。そういった部分で言うと、まずはしっかり成長できる土台と、そこからさらに成長角度を上げていくような取り組み、さっきのような新たに話し合うような部分ですね。そこは、しっかり踏んでいきたいなというふうには思ってます。はい。例えばその利益の部分でいうと、御社がイメージしているこの利益率、このぐらいの利益率を目指したいというのはどのぐらいでしょうか。基本的には今までのところではありますが、そうですね。大体その近辺は出したい思いではありますが、ほんまそこの必要な資金含めを、もうこのタイミングでどう判断するかというところで言うと、ある意味優先するのは次の成長のためではあるので、そこはもしかしたらちょっと下る部分というのは出てくるかなと思います。はい。じゃあ、トップラインは20から30を伸ばしつつ、利益率は今のような数字をずっと維持したいというイメージではあります。で、若干そこでもしかしたら踏み込めば、さらに成長となれば、下がることも厭わず、まずはそこを成長を取っていきたいなと思っています。はい。はい、質問1点とご要望1点なんです。まず質問1点目が、御社昨年上場したと思うんですけども、はい、上場した際の開示資料に、資金用途の説明あったと思うんですけども、多分時点から先ほどの話だとタイですとか、インドネシアの進出だったり、新しい事業の展開、中学、高校、大学生が分からないですけども、そこの展開を考えているってなったときに、あそこの調達した資金だけで足りるのかとか気になってまして、御社今手持ち資金だけで事業を回していて、銀行の借り入れも全くしていませんっていう状況で、そのレバレッジをかけた経営っていうのはお考えあるんでしょうかっていうのが質問です。まさにそこは我々の課題というかですね、認識しているところでもありまして、やっぱり成長角度を上げていく分においてはですね、いわゆる M&A も含めの取り込みもそうだし、我々だけが乗ってるノウハウも当然あれば、小さいながらもやっぱりいいノウハウを持ってても、こういった事業ドメインだとですね、なかなかユーザー集めるのに大きく張れないとか、やっぱ結局継続が難しいとかいう会社も多いので、できればそういった部分の、我々とシナジー組めるような部分においては、そういった取り込みっていうのは、やっぱ考えられる部分だかなと思います。で、そこにやっぱ僕らのポリシーであるビジョン、ミッションの部分に関して近しいところも含め、そこは一緒にできる部分はチャレンジしていきたいなという思いです。はい。はい、ありがとうございます。でもう一つがご要望なんですけれども、ちょっとやっぱり資料を見ていて、ベンチマークしている指標といいますか、その会員数だとかダウンロード数だとか月次プレイ数みたいなところが基礎段階で今期はこれぐらいの数字を目標にベンチマークして数字を追ってきますみたいな数字があると、進捗段階でいってんのかいってないのかが分かりやすいかなと思ってまして、今期の基礎の段階で例えば今期中にプレイ回数が停滞するであろうみたいな見込み通りだったのか、もしくは急激にプレイ回数が停滞してしまって、そこに対して今急ぎ打ち手を打ってるみたいな状況なのかがもう少し分かりやすくなるかなと思ったので、なるべく定量的に数字を出していただけると、投資家としては数字を追いやすいかなというふうに思ったというところなので、そこをちょっと検討いただけるとありがたいです。はい、わかりました。検討させていただきます。はい。すいません、お伺いしたいのは、はい、今後株主構成をどうしていきたいか。結構秋田さんがたくさんお持ちで、なんかそこ次第で秋田さんが売るってなったら怖いなっていうのはすごいあるんですけど。そうですね。基本的には長期保有の考えているところは認識は合ってるかなと思いつつも、よく言われるのはやっぱとはいえそれでも岸さんの成長につながる部分において何かしらそこを移動していくような流れとか、そういった部分に関しては都度協議しましょうというところは変わらずなので。そうですね、ご心配いただくなくっていうか、僕が言うわけにもいかない部分もあるんですが、基本的なコミュニケーションをしっかり取りながら進めていると思っていただければなと思います。わかりました。ありがとうございます。本日はありがとうございました。ありがとうございます。海外展開についてなんですけれども、御社インドネシア、タイが次のステップということなんですが、さらにその先ですね、先ほどお話の中で、親日の国であったりとか、あるいは価値観を共有できるようなところが望ましいというような感じの印象を受けたんですけれども、例えば、人口で言えばインドだとか、はい、あるいはアフリカでいうと例えばナイジェリアだとか、あとは、そういう投資先としてね、いいところはいくつか今浮上してきますけれども、
そういったちょっと今の ASEAN とは違うカテゴライズをされるようなだけどマーケットが大きそうなところに対するその進出の計画あるいは意思っていうのはどのぐらいあるか教えてください。そうですね、我々もアジアでとかもありましたが、昔日本語版もこう世界で一応ダウンロードできるような状況になったときに、やっぱどこが伸びてきてるのかなというと、アジアは一番でしたというところですが、次が中東だったりしますと。で、そこが、一つ、収益ベースとしてもありますが、ちょっと宗教の壁含め、いろいろありますので、インドネシアでそれをうまく経験しながらもって考えると、ダウンロード数だけで言うと、難しいですけど、ロシアとかも非常になんかダウンロード数はすごい伸びてたりとかしたので、はい、そういった部分を踏まえて検討していくと、特に今、会うのはアジアでしっかり成果を出しつつ、そこで月でって考えると、やっぱ中東も含めっていうのは、一つちょっと面白い地域かなと思っております。はい、はい、ありがとうございます。あとやり方としての方式なんですけれども、現地法人を原稿を立ち上げて、直投資、あるいは直資本によって運営していくのか、あるいは現地の有力なパートナーと、いわゆる合弁的なことで、やっていくのか、どんなようなスタイルを想定されてますか。まずは1歩目、2歩目っていうのは、ある程度着実に成果を出したいなと思っているので、やっぱりその現地法人も含めの安定的な取り組みっていうのは必要だと思うんですが、一つ形が見えればですね、先ほど言われたパートナーとの取り組みもそうだし、もしかしたらアジアにおいては、マリアシャグぐらいに本店を作って、で、そこから拠点ベースでパートナーとやっていくみたいなのも、僕らとしてはシェアも入れつつやってるようなイメージです。はい。はい、アプリとリアルイベントの売上割合は、例えば今どのぐらいで、5年後どうしたいという考えはありますかと。そうですね。これってなんかちょっと答えづらい部分ではありますが、イベントは本当まだまだ伸ばせる部分もありますし、僕らとしてはあんまりこうデジタルが強いからとかっていうよりは同等に持っていきたいので、ほんま1対1ぐらいを目指していきたいなというところです。はい、ありがとうございます。あと同様に5年後を考えたとき、日本と海外の売上割合っていうのはどういうイメージにありますかと。そうですね。でも僕らの勝手なイメージというか、理想で言うと、やっぱりもうアジアが伸びていく部分もあるので、基本的には引っ張るのはアジアだと思っております。なので、日本においても、決してそれは成長しないというよりは、ある程度着実に一歩ずつだっていう部分もあると思うので、そこで言うと、引っ張り上げるのがアジア全体、特にその中に日本も入ってアジアで伸びてるっていうような状況を僕らとしては作っていきたいので、なんやったら本社が東京じゃなくさっき言ったマレーシアかシンガポールかみたいなところがもしかしたら将来の理想かなっていう部分は僕らの中では話したりします。例えば、5年後だとちょっと先なのかもしれないんですけども、3年後ぐらいであれば多分今投資してるぐらいがきっと成果が3年後ぐらいに出てくるのかなっていうイメージだと思うんですけど、3年後でいうとどういうイメージがありますか。海外の展開状況であったり。そうですね。でも基本で黒字化してもそうだし、動いてきてるのは間違いないとは思うんですが、やっぱりユーザーの伸びとある程度企業さんも含めマーケティングの状況でいうと日本も一緒に伸びてきました。でも今アジアにおいてそこがある程度一緒のようにイメージできるのはもしかしたらタイだったりするので、タイはまさに日本と同じような成長を含むかもしれませんが、やっぱりベトナムとかでいうと、イベントはさっき盛況に終わりましたしっていうのは話ありましたけども、やっぱ他で行われているのはかなりやっぱ反則チックな部分なので、やっぱ直売上になっていかない部分において、どこまで企業がそれに対して動いてくるかというのは、もうちょっと時間を経ないとっていう部分もあるので、そういった面で言うと、そうですね、着実にそこ一歩行くのと、そこはセロ的なのにやっぱ早めから刈り取れる部分。あとはやっぱりそのお子さん含めを交えたもので日系企業が進出した際に、やっぱ僕らが活用してもらえる土壌を作っておくっていうところが、まずはそのナンバーワンの一トンに行く上にも必要なことかなというふうには思ってます。はい。はい、ありがとうございます。すみません、ちょっと大変失礼な質問かもしれないんですけど。すみません、大丈夫です。上場された目的と、社長、一つ上場という大きな目標を達成されて、結構今後の、目標に迷われるような IPO の社長が多い中で、平田社長が目指されるものってありますか。その上場後、今後目指していきたい
ものは。そうですね。それでいうとこう、まあちょっと分かりやすいかどうかはあれですが、先ほどのほんまミッション、ビジョンのところで、僕ら夢中を育てっていう部分とか、まあいわゆるそのきっかけ選択肢を知ってもらうという部分においては、一つごっこランドというのはそういうサービスかなと思うんですけども、でもこれって本当に子供が楽しんで、いろんな職業あんだみたいなことも含めて言うと、そこ気づいてもらうのはあると思うんですが、自分もこれやっていきたい。なるにはどうすりゃいいんだ。まあそういったような思いで言うと、やっぱもっと中高生、大学みたいなところで、我々がサービスをまだできてない現状っていうのはあるので、まあまさにさっきの話にもなりますが、そこに向けて我々今温めている部分もしっかり実現していくっていうことに関しては、まだまだやらないといけないことがあるっていう感じですね。まあまずはほんま一歩目がちょっと仕上がってきたというか、そういう土壌になったところで、まあ上場させていただいたという流れかなと思います。はい。で、訂正面やそのビジョンとしては分かったんですけど、投資家としてなんか買うメリットってあるのかなっていうのはすごく気になったんですけど。そうですね。まあ、そうですね。まあ、それで言うと、でも、規模も含め、そういったもののチャレンジにおいて、まあ、今まで教育の部分においても、結構やっぱ学校とかも、かなりクローズな世界だったのが、本当はオープン化されてつつあるのと、先生も含め、やっぱりもう負担増があるので、いわゆるいかに外部を巻き込んだ中で学校改革を進めようかっていう流れが来てますんで、そこの伸び含め、やっぱり我々がやってることもそうだし、子供を向いたこのいった事業にはかなり、僕は可能性があると思っているので、そこ自体の収益での拡大含めありますが、すみません、そこが投資する意味合いがと言われると、まあ、ある意味我々のビジョン含めのところもある程度共感いただきながら、応援いただくのが僕としては非常にありがたいなというふうには思っています。はい。わかりました。どうもありがとうございました。質問というか、その提案になってしまうんですけど、先ほどはそのプロモーションの質問があって、その以前ブースで御社のそのゲーム自体を拝見させていただいたときに、その会社さんの製品をこう作るようなゲームだったり、食べ物とかを飲食店だったら食べ物をこう作るようなメニューを作るような内容だったので、なんかプロモーションと非常に相性がいいのかなって思って、その実際お客さん子供とかがファンになって親にこういうのを買ってほしいっていう話も聞いたので、そのプロモーションと結びつけることで単価の負荷が上がるのかなっていうふうに思ったんですけど、すみません、質問じゃなくてそういうのをお考えになることはありませんか？いや、でも、基本そこ自体の効果で続けていただいている企業さんっていうの、特に飲食店周りのところで言うと、クーポン発行した際の消化率が非常に高かったりとか、そういった部分っていうのはあったり、まあでも不可抗力としてはあれなんですけど、全く野菜食べないかった子供が、クックドゥのコンテンツで、やたらとこのチンジャオロースを作りたいというようになり、それ自体でほんま嫌だ、あれほど食わなかったピーマンをペロッと食べやがったというような、なんかそういった流れもあったりするっていうのは、非常に企業さんにとっても、やっぱり野菜嫌いをなくしたいとか、そういう思いを持っている部分もプラスオンでいったので、やっぱりそのマーケティング要素の部分と、で、企業さんが持ってられる定性的な目標ですよね。まあもうライオンさんでいうもう虫歯をなくしたい。なので、歯磨きだけじゃダメなんですっていう逆に言って、まあいわゆるちゃんと歯医者にも行って定期検診して、クリーニングしてみたいな部分もやるので、まあ長い目線でその訂正と、まあマーケティング的にちょっと出るこの、やっぱりその飲食店周りのところと、まあそういったところを合わせ持ってるところは面白みもあるし、あまりマーケティングに特化したときに、何でしょう、結果が出る出ないというよりは、結構やっぱここ自体はファンベースを作っていく、さっきの部分ではあるので、あんまりそこに尖りすぎないような運営をしているというのも事実あるかなと思います。はい。すいません。ですね、アプリについて伺いたいんですけど、これ企業の宣伝目的のアプリだと、面白さと両立しないような気もするんですよ。で、宣伝ばっかりしてると結局面白くないと使われないので、どうやって面白くする秘訣とかいうのを考えてるんであれば。そうですね。いや、これね、先ほどのモデルの部分ありましたが、いわゆるこの開発費をもらってない部分になります。なので、まあ、企業さんはどういうメッセージ出したいかみたいな部分とかのヒアリングはしますが、基本的にどういうゲームを作りたいとか、そういったもので、あんまりこう、なんでしょうね。まあ、逆に言うと、それ通り作りますけど、プレイ回数出なかったらどうしますかみたいな話にもなるので、
いわゆるある程度ゲームプレイ回数が出るような設計に我々に任せていただいているというような部分が一つあるかなと思います。なので、面白く作るように、我々は最善を尽くせるかというと、そこに変に、何でしょう、企業の要望が多すぎて邪魔されていかないというようなことは少ないかなとは思います。わかりました。アイデアとしては、なんか企業の宣伝ばかりで、なんかこう、ゲームとして面白いとか、そういうのはなんかあるのかなと。なんか全部似たり寄ったりになっちゃうんじゃないかな。そうですね。これは大人が見るとそう感じる部分もあるかもしれないです。逆に言うと、でも子供らがすごいテンション上がってるんだけど、大人がやると全然面白くないものもあるので、さっき言ったどこに満足度があるかって、いわゆるこうゴールが明確だからいいわけではないっていう感じはしますね。はい。ごめんなさい。そこ、なんともちょっと難しいですね、言い方。はい。ありがとうございます。最後に参加された方に一言いただければと思います。はい、すみません。長い間、最初、ちょっとバタバタしまして、はい、大変申し訳ございませんでした。非常に、なんでしょう、まだ小粒な部分もありつつ、それでいて結構、特殊な領域な感じで今、事業はしております。ですが、会社もそうですが、社会も、大きくちょっと変わってきてるなっていうか、まだちょっと皆さん感じられてない部分もありますが、学校も含め子ども環境周りというのは変わってきている部分がありますし、そこ自体に我々がチャレンジできる領域っていうのも増えてきているのもありますので、改めてもう新たなチャレンジをしていくとともに、先ほどから説明しているこのごっこランド、リアルイベント、アジア展開、ここはやっぱ着実に進めていきながら成長していきたいと思っておりますので、ぜひこの、なんでしょうね、この子供の夢中を育て応援する、ここ自体、お前ら何きれい事言ってんだみたいなところもあるかもしれませんが、本当そこが、変えていかないとですね、本当にもう受験だけの知識では、皆さんもお気づきの通り AI も含めあればですね、なかなか子供らが何で勝ち取っていくのか、みたいな部分がありますので、そこをやっぱり一つ僕らとしても探求してもらえるような学びみたいな部分を提供していければなと思っておりますので、ぜひ応援いただければなと思っております。すみません。本日はありがとうございました。